続いて登場してくださるのは、特急の古典技術と新世代の感性を兼ね備えた演奏家のお二人です。聴きやすく誰にでも楽しめる楽曲は、他の和楽器グループにはない独自の世界観を作り上げています。海外においても高い評価を得ているアウンジェイクラシックオーケストラ、そのモットーは、音楽には国境はないが国籍はある。伝統と革新を高いレベルで両立させたクオリティ、そしてパフォーマンス性。今日はそのオーケストラからお二人に来ていただきました。篠笛の山田美智子さん、お琴の山野あずみさんです。それではお願いいたします。Thank you.
見習わ邪魔な目、みちこパン見習わ皆さんこんにちは、邪魔な目、あずみバー今日はですね、私たちおこととしのぶえで、このおことの2つのコンサートを、1時間やってまいりたいと思いますけれども、私たち今日はですね、このようにロンジをね、はい、来て、はい、日本人ですが、ミャンマー大好きということで、はい、やってまいりました、はい、私たちはですね、和楽器奏者なんですけれども、ミャンマーにとてもご縁をいただいておりまして、私は多分今までで7回、今年も行ったんですけれども、ミャンマーに行っております。そしてみちゃんはどれくらい行ってますか？そうですね、私もそのぐらい行ってるかと思います。アウンジェクラシックオーケストラという和楽器8人のね、ユニットで、まずワンアジアというプロジェクトでミャンマーに伺ったのが最初になりまして、そこのミャンマーの伝統楽器の皆さんと一緒に和楽器でコラボレーションをしたんですけれども、そこからご縁で、また私とアジュさんで一緒にミャンマーに行ったり、していろんなところを、巡ってまいりました。ミャンマーはね、本当に素敵なところで、今日もお祭りでとってもカラフルなロンジを着た方がたくさんいらして、日本とはまた全然違う素敵な世界だなと思うんですけれども、この民族衣装が私たち大好きすぎてですね、ロンジを行くたびに買っております。アジさんはもうね、お店ができるぐらいロンジーをたくさん持っていまして、もう今日はね、張り切ってよりすぐりの私たちのロンジー姿で行ってみたいと思います。はい、1曲目に聴いていただきましたのは、サラの花という曲でした。サラとマサラ少女という言葉が有名かと思うんですけれども、その同じ漢字を書いてサラの花と言います。この曲、サラの花というのはですね、夏椿と呼ばれておりまして、この初夏に咲く白い、可憐なお花と言われています。なかなか、東京で見る機会というのは少ないかと思うんですけれども、この今のサラの花、作曲された背景には京都の上賀茂神社の森の前でそのサラの花が美しく咲いている、その初夏の清々しい様子を音楽に描いたと言われております。さて、2曲目はですね、みっちゃんの曲を演奏していきたいと思います。山田美智子さんはですね、本当にいろんな曲を、多分もう100曲ぐらい作曲してます。いや、その中の今日は一つね、はい、はい、とても勢いのある全力疾走という曲をお送りしたいと思います。その名の通り、息つく間もない、曲なんですけれども、今日のね、この快晴、晴天なイメージで元気よく参りたいと思います。それでは聴いてください。全力疾走。
水かけ祭りの音楽とそれからツポツポお送りしたいと思います。ありがとうございます。